皆さんこんにちは。ゆりのポンコツキャンプです。今日も小倉橋に来てます。雨ですね。私が行くと雨ばっかりです。しょうがないですね、梅雨だから。今日はですね、カオマンガイとあと炭を使って、ローストビーフを作っていきたいと思います。はい、じゃあ炭を起こしていきたいと思います。今日はですね、先日私誕生日だったんですけども、知り合いから、かまど、新しい焚き火台をいただきました。あとは、寄付希望ですね。で、あとは、ファイヤースターターいただきました。今日はこのかまどを使って炭を入れて調理をしたいと思います。じゃあちょっと組み立てていきます。はい、じゃあ組み立ててみます。一回ちょっと開けてはみたんですけど、五徳と網と炭置き台が入ってますね。これが先。この辺で乗せて、はい、こんな感じですね。ここに炭を入れて調理したいと思います。はい、こんな感じになりました。楽しみです。そろそろ炭にも火が入ってきたので、お肉を焼いていきたいと思います。450円でした。めっちゃでかい、めっちゃ重い。多分食べれないと思うので半分持ち帰ります。ではお肉焼く前に乾杯したいと思います。乾杯。いただきます。冷た。今日は昼間蒸し暑かったんですけど、だんだん冷えてきました。冷たく感じますね。すごい美味しいです。じゃあかまどに炭を移したいと思います。初火入れ式です。ものすごく熱い。大型備長炭って火つくのも遅かったんですけど、高火力ですね。すごい。わこれどうやって入れよう。これでいいかな。うわすごい。何個ぐらい入れればいいのかな。これ3個ぐらいにしよう。このぐらいにしたいと思います。熱い。もっとかな。熱い。落ちた。やばい。よし。じゃあお肉を投入します。めちゃめちゃ熱い。怖い。滑りますね。ちょっと網を敷いた方がいいですね。ちょっと網を上に置きます。
危ない。はい、これで安定しました。これで全面に焼き色をつけるだけつけたいと思います。ちょっと時間かかるので、はい。なんで網ダメっていうのめっちゃありますよ。じゃあちょっと火が通りやすそうなので、うわこんな感じ。だいぶ火入れたいと思います。いやすごい熱いですね、備長炭。わあすごいいい音になってきました。ただやったことがないので下が焦げないかすごい心配なんですけど、おもういい、まだ大丈夫ですね。もう十分焼き目がついたので大丈夫かな。アルミホイルに包んで30分ちょっと寝かせたいと思います。レアすぎたらまた焼きますはい、じゃあローストビーフのタレですか。お酒と醤油とお砂糖と入れて、今ニンニクも入れました。ちょっと完全に煮詰めてみたいと思います。はい、じゃあこれからローストビーフの付け合わせの玉ねぎを千切りにしたいと思います。はい、じゃあもう30分経ったのでローストビーフの状態を見てみたいと思います。めっちゃ巻いてますけど、じゃあ切っていきたいと思います。さて成功してるかどうか心配です。ちょっとお肉が大きいので半分にして半分は持ち帰ろうかと思います。あ、ちょっと火入りすぎてるじゃあ半分はちょっと家に持ち帰ります。こっちの方が綺麗に焼けてたのでこっちの方を食べていきたいと思います。あれは家で食べます。このぐらいの焼け方が一番いいですね。レアすぎました。さっきのはちょっと肉厚でした。でこっちの方はちょっと細かったのでいい感じに焼けてました。なかなか難しいですね。はい、じゃあこれ切り分けてお皿に盛ります。はい、じゃあ切り終わりました。これからお皿に盛り付けていただきたいと思います。じゃあできたので食べたいと思います。いただきます。ちょっと厚めになってしまったのでフォークとナイフで食べたいと思います。
れでグレービーソースはできなかったんですけど、ニンニクと醤油とお砂糖で作りました。これにつけて食べたいと思います。いただきます。美味しい。肉の臭みが全然ない。美味しいです。玉ねぎも一緒に水でさらしました。じゃあ次はホンビノス貝を焼いていきたいと思います。もうそろそろ開きますね。汁がこぼれた。もったいない。しょうがない。パカって開くかな。お逆さまだったこれ。開いた。でも貝の下と上ってどう見分けるんですかね。分かったら汁をこぼさずに済むのに。これひっくり返すのもったいないけどやってみようかな。キャーやっちゃったこれもやっちゃおうかな。さよなら。美味しそう。なかなかパカっては開かないもんなんですね。じゃあ開いたやつはもう取っちゃいますね。また開いた。美味しい貝汁が。よいしょ。アホだ。この辺に置いとけば開くかな。強火の方かな、ここ。もういいや。どうでもいいや。じゃあ美味しそうなので先に2個食べたいと思います。醤油入れるの忘れちゃった。まあいっか。熱っ。じゃあ飛んできた。ちょっと熱い。いただきます。熱い。やば。むけた。じゃあいただきます。美味しそういただきます。もうプリップリ。お肉よりこっちの方が好きかも
いけどめちゃめちゃ美味しい。前に一度食べた時はなんかいまいちあんまり美味しくなかったんですよ。鮮度の問題だったんですかね。ではいただきます。あ、あんは赤。うん、めっちゃうまい。ちょっと今全部開いたんで回収したいと思います。レスキューします。あ、熱いレスキュー。うわ、グツグツいってますよ。見えますか？あららららら、大変だ。いただきます。おう、じゃあ第2弾いただきます。熱い。わー、あ、貝柱もちゃんと取れた。いただきます。いただきます。おお。あ、はい。うん。最高。うん。あっこい。また次の料理やっていきたいと思います。めっちゃ美味しかった。